こんにちは。フットボールレディオの松です。今回はですね、我が心のクラブの一つマンチェスターユナイテッドが FA カップ3回戦でウィガンと対戦したということで、この試合の内容について少し触れていきながら、そこから見える妥協と忖度なしのこの先のマンチェスターユナイテッドの補強戦略についてもお話をしていこうかなと思っておりますので、ぜひ興味のある方は最後まで聞いていただけたらなと思います。では早速行っていきたいなと思います。まずは FA カップ3回戦のウィガンとの対戦についてお話をしていきます。会場はウィガンのホーム DW スタジアムで試合は行われました。マンチェスターユナイテッドはエリック・テンハグの下 4-2-3-1 の形です。ゴールキーパーオナナ、フォーバック右からワンビサカ、バラン、エヴァンス、ダロト、ダブルボランチメイヌーとマクトミネ、右にガルナチョ、トップ下にブルーノ、左にラッシュフォード、ワントップホイルンドといった形で、今年初のゲームを迎えることになりました。対するウィガンはですね、マロニー監督のもと、4-2-3-1 の形です。ゴールキーパーティックル、フォーバック右からクレア、モリソン、ヒューズ、セセニョン、ダブルボランチショート、アディーコ、右にゴドー、トップ下にアスガルト、左にジョーンズ、ワントップハンフリーズと、なっておりました。試合の結果はですね、0対2という形で、マンチェスターユナイテッドが勝利を収めました。先制点はダロトの見事な右足の高精度なキック、そして2点目はブルーノ・フェルナンデスの、PK での追加点という形になります。90分のベースといたしましても、ユナイテッドがボールを握る時間が非常に多かったですし、ウィガンに関しては、自分たちでボールを保持して、回避していくっていうことを目指したりするわけでもないですし、基本的にはある程度捕まるんですけど、起陣してからのカウンターをベースに、ユナイテッドのゴールに迫るといった形で、戦ってきました。ある程度想定できた、内容だったと思いますし、最初に大きな決定機を作り出したのはウィガンでしたので、マンチェスターユナイテッドがあのシーンでオナナがストップすることができていなければ、ユナイテッドとしても焦る時間が、作られていたでしょうし、下手すると敗退ということにもつながっていたのではないかなと思います。ただ、最終的には0対2という形で、勝利をもぎ取ることができたので、少し安心するというところはあるんですが、内容面を見ていると、やはり気になるところは多々あると。特に、ウィガンという、対戦相手を、悪く言うつもりはもちろんないんですけれども、今日の内容を見ていた時に、ウィガンが提供してくる、攻撃の質と、守備時の対応っていうところを見てると、正直相当軽かったと思うんですね。ユナイテッドが攻撃をする場面においても、あそこ簡単にやっぱ突破できてしまえるよねとか、あそこ中央やっぱ空いちゃうよねとか、ずれ切れてないなとか、やっぱり普段戦っている環境との違いっていうところは、ところどころの場面で、出ていたと思うんですよ。となると、あれだけ自分たちでボールを保持してゲームコントロールすることができるチャンスだったわけなんですよね。だけど今日のゲームを見ていた時に、多分多くの方が感じたと思うんだけれども、ボールは保持してるし、ある程度両ワイドにボールははたけてるんだけれども、結局そこからはこの質だけで、それ以外の崩しのアイディアっていうところがほとんど見受けられなかったと思うんですよ。最終的にはダロトの個人技の、ミドルっていうところ、コントロールシュートっていうところと、ブルーノと PK っていう形でしか、得点はやっぱり取れていないじゃないですか。ホイルンドだったりラッシュフォードだったり、ブルーノも一つ決定機あったかな、でマクトミネもあったかなと思うんだけれども、このあたりの前線の選手たちがそこしっかりと決めきっていれば、確かにイージーゲームになっていたっていう可能性は確かにあるんだけれども、先ほども紹介した通り対戦相手はウィガンなんですよ。ウィガンのやり方を考えたときに、ユナイテッドが楽して前に運べてるんですよね。で、その中でこのクオリティを見せて2得点しか取れていないっていうことなんですよ。じゃあプレミアリーグの環境になったときに、じゃあ同じ質でやっていけるのかって言われたら、当然やっぱり難しいわけで、
それが当然ダイレクトに影響が出ていて、まあ、今シーズンの成績にも現れているっていうことだと思うんですね。まあ、クリスマス、そしてお正月と、まあ、期間があって、まあ、その短い期間の間にマンチェスターユナイテッドを大きく変えるっていうことはさすがにできないですし、時間も足りないですし、選手たちも当然家族と過ごすんでね、もちろんできないっていうことはもちろん理解はしてるんですけれども、まあ、今日のゲームの内容を見ていると、今のユナイテッドが今シーズン一気に立て直されてプレミアリーグのトップ4に入っていくなんて相当難しいと思うんですね。当然選手たちのメンタルが整ってきたり、こうラッシュフォードがいきなり大爆発し始めたりとか、まあ、カゼミロ、そしてリサンドロ・マルティネスが復帰することによって、ビルドアップが安定したりとか、最後の局面での、まあ、攻撃の武器が一つ増えたりっていうところで、まあ、チャンスの数っていうのは確かに増えるのかもしれないんですけど、でもその継続性って相当やっぱり怪しいし不安定だと思うんですよね。怪我人が出たらそれがもろ成績に影響が出てきてしまって、ダイレクトに数字にも現れてしまうと。もちろん怪我人が出てダメージを負わないクラブチームなんてこの世の中にないんですけど、でもやっぱりそういう状況も想定して選手揃えて、その状況に合わせた戦い方を準備しなければならないのも、まあ、監督の仕事だと思うんですよね。もちろんそういう時間をもらってなかったりとか、もうそういう時間を割く前にまず自分のファーストプラン自体が、まあ、手こずってるんで、もうそこまでまず手が届かないっていうことなのかもしれないんだけれども、でも結局それって自分の能力だと思うんですよね。となるとやっぱり今日のゲームを見ていても、対戦相手の質が普段と戦ってる相手に比べて相当、まあ、強度もそうだし、まあ、脆さっていうところもだいぶ見えていたのにもかかわらず、ダラトの個人技とブルーノの PK でしか得点が取れなかったっていうところは、単純に前線の決定力の、ね、不足っていうところだけではない、チームとしての、まあ、総合力の低さっていうところが大きく、まあ、露呈した部分だと思うんですね。例えば今日のウィガンのゲームの攻撃時、まあ、ビルドアップの配置に関しても、やっぱりメイヌーが気使って、まあ、ダウンしたりとか、しっかりとね相手の2トップ気味、まあ、もしくは 4-1-1 気味になってくる1枚にまあ捕まえられたりしながらもしっかり間に立ったりとか、しっかりとね逆サイドに触れるように3バックの一角に入ってあげたりとか、まあ、相当気使ってポジション取ってくれてるんで、メイヌーがいたからなんとかなってるよねっていうシーンがあるんだけど、メイヌーがやっぱりダウンする分、中央にしっかりと人が立ってあげなければならない、アンカーだったりボランチのところにね人が立ってあげなければならないんだけど、やっぱり普段から、まあ、生配信でもよく話してますけれども、マクトミネーはやっぱりそこで絡ませてもそこまでうまくないし器用でもないと、まあ、体を使ってボールキープしたりとかボールを守るっていう能力は高いし、ある程度前にスペースがあるとその推進力と足の長さ使ってね前にグッと運んでくれるんだけど、その状況が整っていない限りその能力が発揮されない選手なので、やっぱりできるだけ高い位置で使いたいんですよね。もちろんマクトミネーが個人でそこ判断するのが難しいっていうのが今の現状と彼の能力を考えると、もうすでに場面として出てるんで、チームとしてのビルドアップが整理されていたりとかすると、どういうふうに人が動けば自分がどこ取ればいいっていうところが整理されていると、テンハグがねそこまできっちりと指導していて選手たちにそこまでね、厳しく求めていたりとかすると不器用さが隠れてできているように見えたりするんですよ。まあごまかすことができたりするんだけど、そこがやっぱり基本的にはチームとしてというか、まあ、テンハグがそこまで作れていないのは、まあ、去年もそうだし今年を見てももうすでに出ているわけですので、じゃあマクトミネーをじゃあそこに絡めない中でボールをどういうふうに前に運んでいくのか、効率的に運んでいってボールをどういうふうに放り込んでいくのかっていうところも、まあ、デザインしなければならないんですけど、やっぱり、そういう場面になったり、やっぱり鋭いボールを送り込めるようなタイミングになっても、やっぱりガルナチョだったりとか、まあ、ダロトだったりとかブルーノだったりとかはその辺しっかりと意識して
早い段階でクロスとか送り込んだり、まあ、してくれるんだけれども、その状況でラッシュフォードがちょっとこねくり回したりとか、自分で時間作りすぎてフィニッシュまで結局持っていけないのに、時間だけ使って、まあ、ボール奪われてプレスバックせずにそのまま突っ立ってるみたいなことが、まあ、今日のゲームでもめちゃくちゃ多かったじゃないですか。となるとですよ、どの攻撃を生かしたいのか、でその攻撃を生かすためにどういう能力、どういう判断を求めるのかっていうところがすごくブレブレな気がするんですよね。やっぱりラッシュフォードも時間を使わずにシンプルに放り込んでくれた時って本当に大きなチャンスになっていたし、深い位置取ってくれる味方使ったりとか、サポートに来たダロトを使ってあげたりとかした時の方がチャンスは作れてるんですよ。そうなるとマクトミネーを使った意図っていうのもしっかりと場面にも出てきやすくなるし、まあ、結果にも現れてきやすくなると思うんですね。だけど結局そのラッシュフォードのこねくり回すっていうところを、まあ、最終的には信頼してるのか、まあ、彼をやっぱり外すことができないのかはわからないですよ。フロントの圧力があるかもしれないのでわからないんですけど、でも結局最後の最後まで彼を引っ張ったっていうことは、ラッシュフォードがいることによってどういった悪影響が出てるとかいうところが意外と見えていないのかなとか、あとは単純にラッシュフォードそこ求めていないのかなっていうふうに思ってしまうんですよね。もちろんその中でラッシュフォードが普段と比べて悪かったかって言われたら、ある程度キレもあったし、まあ、対戦相手のレベルもね、普段と比べたらちょっと、まあ、低いっていうのもあってやりやすかったっていうのもあると思うんですけど、まあ、普段のラッシュフォードと比べると、まあ、やりやすそうにしてたのはあったし、まあ、この相手だったら自分もゴール決められるっていうね、まあ、自信もあったのかもしれないので、普段と比べるとまだ良かった方かなとは思うんだけれども、だとしてもやっぱり引っ張るべきタレントだったのか、引っ張るほどのパフォーマンスをしていたのかって言われると、多分多くの方が首をかしげるんじゃないかなと思うんですよね。まあ、ガルナチョに関しては、まあ、スパーズ戦があるんで、まあ、休ませなければならない。それこそまあ年齢もまだ若い19歳なんで、まあ、20歳か19歳なんで、まあ、本当にバルセロナのね、まあ、ガビがやっぱり代表でもそうだし、まあ、クラブでも使われすぎて大きな怪我を負ってしまったっていうのがね、ヨーロッパの中であったりしてるんで、まあ、そこしっかりと休ませることでその怪我のリスクを抑えるっていうことにもなるので、まあ、経験値的にもラッシュフォードよりもね浅いので、まあ、ガルナチョを変えるのはまあ多少仕方ないかなと、まあ、それこそ勝ちゲームではあったので、まあ、仕方ないかなと思うんだけれども、今日のラッシュフォードのパフォーマンスだったら、もちろんそこ引っ張ることでコンディションを戻すとか、まあ、ゴール奪ってもらうことできっかけを使ってもらうっていうことで引っ張りたかったっていう気持ちはあると思うんだけど、このパフォーマンスをしていて引っ張るってなると、そこでポジション争いしていきたいと思ってる選手だったり、若い選手からすると、まあ、モチベーションの低下に、まあ、つながってきてしまうと思うし、ラッシュフォードを使わないやり方でどういうふうにチームがまた機能していけるのかっていうチャンスも逃してしまっていると思うんですね。もちろんラッシュフォードを全力で応援されている方もいると思うので、そこ引っ張ることで自信を取り戻してほしい、まあ、ゴール奪ってほしいっていうね、まあ、気持ちを持たれているサポーターの方々も、まあ、少なからずいらっしゃると思うので、まあ、その気持ちはね、まあ、すごく理解はできるし、まあ、私もラッシュフォードがマンチェスターユナイテッドの選手である以上、もちろんまあ全力で応援はさせていただくんだけれども、僕はラッシュフォードを守るとかラッシュフォードのゴールっていうことよりも、チーム全体が機能してチームが勝つことの方が僕にとっては優先順位が高いので、ラッシュフォードを使うことによって得られる利益と、ラッシュフォードを使うことによって出てくる損失っていうところをプラスマイナスしたときに、僕はラッシュフォードを使わないで違う方法も模索していく方が、この先のマンチェスターユナイテッドの戦い方において幅が作れるはずなので、プラスに働くんじゃないかなと思ったんですよ。もちろんこれはラッシュフォードだけではなくてワンビサカにも言えることで、ワンビサカですね、本当に地上戦に関しては本当に強いし、足も伸びてボールも刈り取れるし触れるっていう、まあ、本当にそこに関しては特別な武器を持ってるんだけれども、
やっぱりポジショニングとか、今自分がどこにいることでボールが前に前進していきやすいんだろうっていうところで、不必要なところに立ったりとか、不必要なアクションを行ったりとか、常にボールを持った時にまず人を探すんですよ。でそこで大体読まれて、その選手を潰されたりとかしたりしてるんですよね。でやっぱりクロスの精度っていうところも、まあ、そこまで高い選手ではないので、放り込まれるボールの質が低ければ当然中で合わせる選手も合わせにくいっていうところになってくる。となるとやっぱり今日ダロと左で使われてたんですけど、やっぱり左足ではなくて右足でアウトでクロスを送ったりしてるシーンがあったと思うんですね。やっぱり本人としても左足よりも右足っていうところをやっぱり使いたいからあのキックを選んでると思うんですよ。多分左足使える選手だったらあそこ左足で蹴ってるはずなんでね。となるとやっぱりもうダロと最初から右で使った方がいいんじゃないかっていう意見も出てもおかしくないと思うし、もう無理くりダロと左で使うんだったら、僕だったらカンブアラを最初から右のサイドバックに使うか、もしくはもうバランを右に持ってきて左肩上がりにするかな。僕だったらやっぱそういう采配をしたいし、あとはマクトミネに関しても同様で、前に運ぶっていう形をまあ作れるならマクトミネそのまま高い位置に折らせて中で駆け引きはさせたいなと思うんだけど、マクトミネに低い位置まで絡ませてビルドアップさせるっていう能力を求めるなら、マクトミネではなくてハンニバルを使うべきだったと思うし、やっぱりどういう仕事を任せるかによって、その仕事をちゃんとその選手がこなせるかっていうのもちゃんと目利きして判断するのが監督の仕事なはずなんですよ。なのでマクトミネのパフォーマンスもそうなんだけど、マクトミネを使ってその仕事をやらせようとしたテンハグの采配にも問題があるっていうことにやっぱりなるべきだと僕は思ってて、やっぱり学校であっても仕事場であっても、まあグループで機能する場所においては全て同じだと思うんだけど、まあ例えば仕事に置き換えると、例えばエンジニアっていう仕事があるじゃないですか。まあプログラミング書いたりとかね、なんかそういう資格がいるお仕事だと思うんですけど、そのお仕事ってそういう資格があったりとか、そういう言語を理解しているからその仕事ができるじゃないですか。でもその言語とかやり方とか方法とか知らない人にその仕事なんて任せないじゃないですか。なんだったら結果も出さなければならなければ、より使わないですよね。だって結果を出さないとその人を使った自分の評価が下がるし、自分の身体にも影響が出るわけですから。となるとやっぱり選手のパフォーマンス云々もそうなんだけれども、テンハグがそこでなぜその人を使ったっていうところも僕は見なければならないんじゃないかなと思うので、攻撃時ビルドアップのところにおいてもたくさんの問題点がやっぱり現場の選手監督含めて結構出てるなと。で守備の部分においても前からプレスをかけていったりとか、ある程度連動できてる瞬間はあるんだけど、それが常に連続できているわけではないし、やっぱりラッシュフォード相当穴になっているしとか、やっぱり基準時の対応においてもちょっと軽いなとか、いろんな場面でやっぱり今のマンチェスターユナイテッドの、まあ、弱さというか、まあ、脆さというか、赤い悪魔になりきれていない今のチームが現れているなって思うんですよね。なのでテンハグに対しての意見もそうだし、選手に対しての意見っていうところも多分人それぞれ思ってることって違うと思います。僕が思ってること全てが正解じゃないし、皆さんが思ってることも正解だったり正解じゃなかったりするかもしれない。まあ、正直何が正解かなんてもう誰にもわからないと思います。結果の世界でもあるので、結果さえ出ればもう誰しもが認めるものであるのも間違いないので、だけど、まあ、結果の出てるチームってやっぱり明確なスタイルを持っていて、それに対して必要な投資を徹底的に行ったりとか、自分の求める基準を提供できない選手を徹底的に切ったりとか、
もう何かに振り切っているようなチームだと思うんですね。マンチェスターシティだと、まあ、ボールを保持して前進して崩していくっていうところをまあ目標に持っていて、それに対してしっかりと細かくポジション取れたりとか、最後のところで相当高精度なボールを送ったりとか、仕留めきれるような選手も揃えたりとか、技術力高い選手揃えたりとか、その中にまたペップの配置が整ってっていうところで、もう圧倒的な総合力を作ってると。アトレティコマドリードとか、もう超がつくほど現実的なチームじゃないですか。しっかりブロックガチッと固めて、失点をまず抑えると。で、カウンターで仕留め切って、まあ、ロースコアでも勝つと。で、そこに必要なタレント、チームのために走れるタレントしか集めてないじゃないですか。まあ、本当にそのメリハリっていうところが、本当に大事になってくると思うので、この選手だからこのプレーをしてるけれどもちょっと許すみたいなことはできればやっぱり避けてほしいし、そういうプレーをする選手は当然やっぱり外されていくようなチームにならないと、どんなスタイルを選んでいたとしても勝てるチームにはならないんじゃないかなと思うので、今のラッシュフォードだったり、まあ、ワンビサカもそこまで良くないし、マルシャルとかもそうですし、まあ、サンチョはね、まあ、僕ツイッターでもつぶやきましたけれども、まあ、エムレジャンのコメントね、聞いた時にやっぱりそうなんだって思いましたけれども、まあ、こういう選手は当然まあ淘汰されていく環境になっていかないと変わらないんじゃないかなとは思います、はい、もちろん本当はね、そういった選手がまた生かされるようなサッカーになれたら一番いいんだけど、やっぱそれは一人一人の能力だったりとか采配とかね、判断とか、そこに委ねられる部分が相当大きいと思うので、今の現状を考えた中で一番ベストな判断っていうところを選んでいてほしいなと思います。まあそう思ったウィガン戦ですかね、はい、ということで、まあ、ウィガン戦に関しては以上になります、はい、スパーズ戦は週末また行われるんで、生配信する予定です、はい、ですので、ぜひお越しいただければなと思います、はい、では、まあ、そこを踏まえてですね、直近の報道だったりとか、まあ、妥協として忖度なしのね、これから先のユナイテッドの戦略っていうところをちょっと求めていきたいなと思ってるんですけど、まずは、現時点で噂に立っている、まあ、選手たちと、まあ、噂の、トレードっていうところなんですけど、まずはスパーズのライアン・セセニョンの噂が出ております、まあ、レンタルでっていうことなんですけど、正直謎ですね。レギロンを半年というか1年間の、まあ、レンタルっていう形で、まあ、契約して起用してパフォーマンスも良かったと思うんですね。だけど最後の方ほとんど使わずに最終的にはレンタルバックっていう形で、まあ、スパーズに戻ってしまったじゃないですか。まあ、正直ショックなんですよ、僕としては。マラシアが1年目でプレーしていた時よりも全然いいし、ダロットだったりとかを無理に左で使ったりとかするよりもレギロン左で使った方がやっぱり内側取るのか外側取るのかっていうランニングの質が高いので、圧倒的にレギロンの方が良かったんですよね。だけど使わなかった。多分テンハグの基準では何かが足りなかったんでしょうね。まあどこが足りなかったのか本当に聞いてみたいですけどね、僕からすると。あれだけいい仕事してたわけですから。でその状況でセセニョンをまた狙いに行くと、いやもう本当に意味がわからないというか、セセニョンだと確かにまあその馬力だったりとか、まあその推進力とかね、攻撃力っていうところは確かに高いんだけれども、レギロンほど攻守両面において躍動できるタイプではないので、レギロンの方が間違いなくこう計算できるし安定感もあるはずなんですよ。セセニョンの方が本当に攻撃特化型なんで、多分サイドバックっていうよりもウィングバックとか左サイドっ
だったりとかで使わないと彼の欠点っていうところが多分浮き彫りになるんですよ。特にユナイテッドみたいにビルドアップ整理されていないチームになると。なのでセセニョンを取りに行くっていうことがもし本気なんだったとしたら、多分スパーズサイドからしたら、あ、いいんですかっていう話だと思うんですよ。だって今のスパーズでセセニョンを使う予定って多分全くないと思うし、なんだったら買い取ってくれた方がありがたいですよね。でユナイテッドからすると一度レギロンを借りてるわけですから、そこで予算一度使ってるし、またそこでセセニョン取るっていうことになったらまた別の資金がかかるわけですから、僕はこの獲得はセセニョン好きな人には本当に申し訳ないんですけど、僕は否定ですね。もう取る必要全くないですね。ルークショー帰ってくるし、マラシアもそのうち帰ってくるでしょうから、そこが帰ってくることをベースに考えてレギロン出したんだったらまだわかるんだけど、彼を出してセセニョン取るっていうその入れ替えみたいな考えだったら僕はちょっとびっくりどころではないですね。まあ、この判断をテンハグが取ってるのか求めてるのか、まあ、新たなフロント陣が考えてるのかわからないけれども、まあ、多分テンハグだと思うんだけど、その辺まだね整理されてないから、本当にもうびっくりどころじゃなくてちょっと残念ですね。まあ、彼をうまく使いこなせるその配置を作れるんだったら別にいいんだけど、それこそ左肩上がりで幅取らせるとかでね、3バックで後ろのリスク管理取るとかだったらいいんだけど、別にそれを作れてるわけでもないのに、ただ単に攻撃力高いとか推進力があるとか馬力があるっていうところ、本当にオンザボールだけで見てるんだったらちょっともうショックですね。はい。そして、まあ、トレードの話なんですけど、まあ、トレードプラス金銭というところですね。パレスの、マイケル・オリースに対して、ワンビサカプラス金銭っていうところで、まあ、トレードを考えていると、ワンビサカは先日1年間の契約延長したんで今25年まで、まあ、契約結んでるんですけど、まあ、そこのトレードっていうことを、考えていると。で僕はワンビサカに関してはこれからのユナイテッドを考えるとちょっと使いどころがないなっていう判断を持ってまして、右で高いところ張らせても多分できること少ないし、基本誰かを探す傾向が強い、すぐに受け手をこう探してしまって停滞するし、でクロスの精度もそこまで高くない、でなおかつ低い位置でビルドアップ絡ませたとしてもその背後のカバーは絶対いいんですけど、フィードとか多分キックの質が低いんで精度低いんですよ。ウィガン戦でも蹴ってたんですけど、ちょっと。となると、3バックの一角もちょっと難しいかもしれないな。まあ、控えっていうところだったらまだいいんだけど、ちょっと残しておくメリットっていうところが本当に地上戦っていうところと、試合をクローズするっていうところだけでしか、なかなか使いどころがないなっていう風に思い出してるんで、まあ、オリースとトレードできるんだったら、金銭プラスでトレードできるんだったら、トレードしておいた方がいいかなとは思います。マイケル・オリースこの前ちょっとラジオでお話ししたんですけど、まあ、結構いろんな仕事できるタイプの、右のウィングの選手なんで、カットインもできるし縦にもいけるし味方使うのもうまいし強力も高いし、なのでまあ行えるんだったら行わさせてくださいっていう感じですね。はい。そしてパウロ・ディバラ、ちょっとね名前をまた見ましたけれども、まあ、契約解除条項みたいなものも設定されていてそこまで高くないっていうところで、まあ、取りに行くんじゃないかっていう話が出てるんですけど、まあ、テンハグね、まあ、こういう、まあ、ゼロトップタイプみたいな、まあ、ゼロトップというかねこうセカンドトップみたいなタイプとかも結構好きですから、まあテンハグだったらまあ求めるようなタイプなのかなとは思うんですけれども、ディバラ確かに上手いんですよ。まあ、シュートも上手いしフリーキックも蹴れたりとか間でボール受けた時のテクニックとかも上手いんで、
本当にスター性もあるしね、確かにうまいんだけれども、前からはめていく守備とか切り替えのところの強度とか、その辺はね正直そこまで高くない印象があって、なおかつ年齢重ねている、なおかつ年俸が高い、今のユナイテッドにとって絶対的に必要なタレントで、なおかつ救世主になり得るタレントなのかって言われると、僕はそうとは思ってないので、ディバラ、まあ、あくまで控えとか、時折こうスタートで使うぐらいだったら、まあありっちゃありなのかなっていうところなんですけど、ただ年俸の圧迫とか、そのスカットをまた増やすっていうことになってしまうので、申し訳ないですけど僕なら取らないですね。ディバラに使う予算があるなら違う選手に使いたいなと、僕が描きたいチームだったらそう思いますね、はい、ということで、まあ、このあたりですかね、直近の噂として上がっていたのは。ただテンハグがですね、ウィガン戦にもコメント出してたんですけど、まあローンで、まあ、誰かしらをこう獲得するみたいな話に対して、まあ否定しなかったので、多分彼ら以外の名前っていうのも多分この先出てくると思います。まあ今なんだったらちょっと出てきてなさすぎるぐらいのレベルなんで、多分この先もっと具体的な名前が出てきて、まあ交渉に乗り出すと思います。まあミッチェルが決まってなかったり、ダン・アッシュワースが決まってなかったりとかで、ちょっとこうね、フロントが今バタバタしてるんで、まあちょっと行動に早く移せないっていう状況なので、ちょっと出遅れてるかもしれないんですけど、ただまあ今の状況で進むのはちょっとさすがにリスキーなので、まあ誰かしらは取ってくれると思います。でその選手がまた噂が出たりとか獲得が決まったりとかすれば、またラジオでお話ししたいなと思います。はい、そして、まあ、ライカの、まあ、移籍に関して、まあ、補強に関しての、まあ妥協と、まあ、忖度なしのお話っていうところなんですけれども、ワンビサカと、リンデルフ、この2人が契約延長して2025年まで、契約延長しました。なので、私が個人的に考える、まあ、ユナイテッドの戦力としてこの先ちょっとどうかなって思ってるタレントがこぞって25年までいると。ワンビサカもそうだし、リンデルフもそうだし、でマグアイアも25年まで。でアムラバトに関しては買取オプション付きのレンタルなんで、多分レンタルのままそのまま終わって、多分来シーズンフィオレンティーナに戻ります。というか戻した方がいいです。ユナイテッドはアムラバトの買取に40億近い金額使わなければならないので、その金額はもったいないです。というかアムラバトの役割はもうメイヌーで賄います。でマクトミネに関しても25年で、まあ、彼は本当に使い方次第なので、使い方生かし方次第なんで、良くもなれば悪くも見えるっていう選手の典型的なタイプだと思うんだけれども、多分テンハグスタイルだとちょっと使いどころも難しそうだし、テンハグも使い方よく分かってなさそうなんで、多分まあ売却される。でハンニバルも今セビージャの話が出てて、行くんじゃないかって話が出てるんで、もう本人としても行った方がいいと思います。今のユナイテッドにいてもあまり試合に出させてもらってないので、ファンデベークもね、フランクフルトに行きましたけれども、もう試合に出れる環境にまず行った方がいいと思うので、その方がいいと思います。でサンチョに関してはドルトムントっていう話が進んでますね。でマルシャルもフェネルバッチェっていうことで、まあフレジがね、行きましたし、でそれよりも前になると、ファンペレシーもね、行ったりとかしてるんで、関係性がしっかりと築けてるというところですので、まあ本当に買い取ってくれるならまあどこでもいいんですけど、まあ早めに売却決めたいところですね。あとはそうですね、ペリストリ、ビジャレアルの話が出てるということで、まあ彼も同様に、まあ、試合にね、まあ、後半から使われたりとかすることはあるんですけど、やっぱりね、テンハグが求めている多分基準の選手では多分ないかなっていうところもあるので、本人としてもユナイテッドでプレーすることを希望してくれてるとは思うんだけれども、ちょっとね、まあ、厳しいっていうところもあるので、ビジュアルに行くこともいいのかなと。そしてアマドディアロに関しては、まあ、試合にまずね怪我もあって絡めていなかったりとかしたので、
まずはちょっと使ってあげてっていうところがベースになるかと思うんですけど、まあ正直ユナイテッドの基準に足る選手なのかって言われるとまだ厳しいんじゃないかなっていうところもあるので、まあレンタルもしくはもう売却っていう方向に進むべきではないかなと思うし、あとは単純にアマドを取ったのがもうテンハグ体制の頃ではないので、テンハグではない頃に求めて取ってきてる選手なので、ちょっとその辺のメリハリはつけていくべきかなっていうところはありますね。はい、なのでまあこのあたりがまあ売却っていうところなので、まあ残したいっていう気持ちもあるかと思うんですけど、僕はもうね先々の描くスタイルに必要ではないと思える個性を持ってる選手は早めにもう売却の行動に移しておかないと、ずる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 といった時にフリーで退団されたりとか、お金にならなかったりとか、あとは出場機会結局失ってるんで安い値で買い叩かれるっていうことにもなりかねないので、それこそマグアイアとかは今年ちょっと使って良かったっていう評価が世間的にも上がってるわけなので一番売り時だと思うんですよ。多分来年になると多分新たなセンターバックが加入して、こうバラン、リサンドロ・マルティネスだけではない枚数で回すっていうことにもなると思うので、使われる時間がより限定的になると思うんですよ。となると残りの契約期間考えても来年プレイするともう契約満了の年になっちゃうので、本当にいい時にしっかりと売り切るっていう判断をしてほしいなと思ってます。もちろんこれはマグワイアだけに限らずの話にはなるんだけれども、個性を持っていて欲しがるチームがいるのであれば、もうお金にできる間にお金にしちゃって、こう契約満了だったり契約期間が短くなり始めた時にやっぱり現金化したいからって言って複数年契約結んでしまうみたいなことだけはもう絶対にやめてほしい。それで何度痛い目を見てきたかっていうことですからね。はい、まあ今の新しいフロントだったらそこはしっかりとやってくれると思ってるんで、まあ期待はしてます。まあ本当はねラッシュフォードとの契約延長もね、新しいフロントが来てから決めたかったですね。来る前に決めちゃったからね。2028年まで結んでるんですよ、ラッシュフォードと延長して。まあ本当にね、それが最終的にね、契約延長しすぎて、期間延長しすぎて、年俸も高すぎて、結局売れずに、デヘアのように満了で、自分たちに収益は入ってこないみたいなことにならなければいいなと。思ってる限りでございます。はい、まあそういった感じでね、ラッシュフォードを含めて、まあ、売却のこととかもしっかりと忖度なく決めてもらって、誰を連れてくるのかっていうところなんですけど、まあ、過去にも何度もねお話はさせてもらってるんで、過去に話した選手はちょっと除外します。ですので僕がいろんな、まあ、チームを見させてもらってる中で今のユナイテッドのスタイルに必要なんじゃないかって思えるタレント一人と、もう一人は個人的に最近見てめちゃくちゃいいじゃんって思った選手を一人紹介させていただきます。まず一人目がミゲル・グティエレスです。現在スペインのジローナでプレーしている左のサイドバックの選手なんですけど、まあ、ジローナをね、今好調だからすごい見られてる方って多いと思うんですけど、まあ、そこの左サイドバックでプレーしている選手で、まあ、プレーを見ている方も、まあ、たくさんいらっしゃると思うんですけど、彼って左のサイドバックだからって左で幅取ったりとかほとんどしないし、中入ってプレーすることがめちゃくちゃ多いんですね。でそこで内側取ったりとか左足でねクロスを送り込んだりするっていうところで、厚みを加えて攻撃参加するっていうタイプなんですけど、彼の能力って今のテンハグのスタイルに一番マッチすると思うんですよ。左サイドバックに入っている最近だとダロトだったりとかが結構内側絞って高い位置取って仕事するっていうことが結構多いと思うんですけど、ダロトって別にそこやり慣れてるわけじゃないしできないわけではないんですけど、本職右なんでできれば右で使いたいじゃないですか。となった時に左サイドでその役割担える人って、まあ、ルークショーだったりマラシアできないわけではないんだけれども、多分ミケル・グティエレスほど能力高くないので内側絞った時の能力、まあ、ルークショーは多分そこできなくないんだけど、多分マラシアは多分その辺まだね
レベル高い状況ではないし状態ではないので、年齢的にもミゲルめちゃくちゃ若いんでね、まあ、マラシアを売却してミゲル・グティエレス取れるんだったら、まあ、テンハグのスタイルにはマッチするかなと思います。まあ、僕が欲しい欲しくないっていうところは除外して、まあ、テンハグのスタイルだったら合うかなと思って紹介はさせていただきます。そしてもう一人、この選手はもう個人的にめちゃくちゃ欲しいなと思ってる選手で、僕がやりたいやり方だったらより欲しいなと思える選手なんですけど、ボローニャのカラフィオリ、この選手めちゃくちゃいいです。ぜひボローニャを一度見てほしいんですけど、左のセンターバックに入ってる選手で、基本は、可変するんですけど、1列高い位置取るんですよ。ジョン・ストーンズみたいに。まあ、それこそボローニャのラジオ最近投稿してるんで、そちらを聞いていただきたいんですけど、こうボランチ化してそこでの振る舞いがまあ冷静で、まあ、高さもあるしボールタッチも柔らかいしキックも正確だし、で左足で体格までボールも蹴れるし、ボールもある程度運べるし失わないしっていうところで、もう本当にね、若いし能力高いしで、本当にもう素材の塊みたいな選手なんですよ。でこの選手を多分ユナイテッドがもし取れればね、僕のやりたいやり方だと、それこそリサンドロ・マルティネスの左のサイドバックで使ってカラフィオーリを1列、内側の左のセンターバックで使って1列上げてリサンドロ・マルティネス絞らせて3バック化したりとか、その役割を逆転させてみても面白いと思うんですよ。カラフィオーリ別にセンターバックでも全然振る舞えるんで、カラフィオーリを逆に絞らせてマルティネス1列上げるとか、ここうまくローテーションして同じ役割にいながら個性で噛み合わせ変えていけるっていうことにもなるし、そこにルークショーを絡めていくっていうこともできる。ルークショーちょっと内側に絞らせるっていうのはちょっとどうかなっていうのはあるんですけど、こう3バック化の一角だったら全然できると思うんで、ルークショープラスカラフィオリとリサンドロ・マルティネスで左のサイドバックっていうところローテーションしていきながら、左のセンターバックでもこの2人が振る舞ったり、まあ、ルークショーが絡んでくることもできる。でジョニー・エヴァンスが一応そこで契約延長という形で残しておければ、そこでも使っていくっていうことができる。これが僕の左のローテーションのすごく理想だし、まあゴンサロ・イナシオが取れたらね、それはそれでめちゃくちゃありがたいんで、彼が来てくれればそれはもう最高なんだけれども、ただまあアーセナルが狙ってたりとか、まあ、金額も高いっていうこともあるので、カラフィオーリだったら多分ゴンサロ・イナシオほど金額がかからないので、まあもし無理だったら彼を取りに行ってもいいんじゃないかなとは思います。ということで、以上になります。まあちょっとユナイテッドのラジオ長々とちょっとお話しさせていただいたんですけれども、まあ近々またね、ユナイテッドの試合もありますんで、そちら生配信もさせていただきますし、これから先も、まあ、数多くの、まあ、報道に関してお話しさせていただきますので、ぜひまたお越しいただければなと思います。はい、あとはですね、ぜひ皆さんに、新年明けて、まあ、少し経ったタイミングなのでちょっとお伺いしたいなと思ってたのが、もしこう私末にちょっとこう取り上げてほしい、まあ、チームがあったりとか、取り上げてほしいなって思うような選手がいたりとか、いらっしゃいましたら、まあ、ぜひ、コメント欄とか、ツイッターでいただけるとね、まあ、すごくありがたいんですけど、まあ、そちらにちょっとこう飛ばしていただければ、まあ、私末としてもお話しできるような選手だったりとか、ちょっとまだ見切れていなかったような選手だったりとかすると、ちょっとまた見させてもらってお話などもさせていただきますので、ぜひ何か聞いてみたいことだったりとか、お話ししてほしいことがあれば、ぜひコメント欄とかで寄せていただければなと思います。はい、ということで以上でございます。本当に最後までご視聴いただきましてありがとうございました。ぜひ最後にチャンネル登録とコメント、 Twitter、Instagram やってるので、よろしければフォローの方もよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。